はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ドラゴンファンタジー2、では続きからやっていきたいと思います。いつの間にかこの村人がこんなところまで迷い込んでるっていう。どうやって来たんだよ、まったく。ちょっと南西のアレキサンドリアですね。じゃあ寝たっけ俺。寝てあるな。よーし、上の方は完全にこれ行けないっすね。なんでもう南西に行く以外道がないっていう。橋を3つ越えるって、ね、ドラクエ1だとね、橋を越えるたびに敵が強くなるっていう。よし、ゴブリン一発だ。そしてゼロ。これはもうここの地では無双だな。もう俺の力はお前らを超えた。今まではライバルとして渡り合ってきたが、あれ南西って言ってるけど、これ上に行くぞ。どっちだ。下に行ってみよう、とりあえず。まだスライムとゴブリンだな。もうお前など相手にならない。ザコが、いや、これだけサクサクいけると、ああ城がある。でもこっちからはいけなそう。遠回りしていけってことか。スライムをよく逃げ出さなかったな。止めてやろう。いやー、これレベル1上がるだけでだいぶ強くなるな。そういうゲームか。とりあえずあの橋を渡らないといけないんで、1つ目の橋。なんか他にあるのかな、上の方とか。特に何にもなし。さあ敵が変わるか。変わらない。相変わらずのゴブリンだ。いや、一発でサクサク進めるのはいいな。これはどっち？どっちでもないか。二つ目の橋、地下。ここら辺もまだこいつらがのさばってるな。10だな、ゴブリンのヒットポイント。そうするとここら辺からちょっと敵が変わってきそうな感じもするけど、意外に近かったな。橋3つっていうから結構遠いのかと思った。城と町どっち先に来ますかっていう。町から行こう。これはここはアレクサンドリアの城下町です。北に行くとアレクサンドリアの城がありますよ。もう知ってるよ、すぐそこじゃねえかよ。看板読めんのかな。ミカミックスは縦札を読んだ。アレクサンドリア王女の病気を治した者には褒美を与える。詳細は大臣まで。病気か。城様がご病気とは心配です。一体どのような病なのでしょうか。確かに、あ、パブがある。パブでもちょっと樽を先に漁ろう。よし、薬草。特にめぼしいやつはいないかな。リンドブルムでは狩猟祭というお祭りをやりそうだ。モンハンみてえだな。どうやら魔物と戦う荒々しい祭りらしい。腕に自信があるならば行ってみてはどうな。いや、腕に自信はねないっす、正直。よし、これドッキしそうか。薬草かと思った。戦闘では魔物の弱点をつくと有利に戦えるぞ。火の魔物には氷、氷には火、雷と水。例外もあるからな、自分で試してみるといいぞ。水があるのか。氷と水があるのか。サンドハイムの王女はとんでもないおてんばだった。アリーナだな、これ。我が国とはえらい違いですな。ラダトムからロトの勇者が旅立ったそうですよ。でもそんなの当てになるんですかね。だってそうでしょ、いくらご先祖様が偉いからって本人もそうだとは限らないじゃないですか。ごもっともです。返す言葉もございません。レベル1の100円しか持ってない勇者でしたから。あ、ギルバートがいる、右上。アレクサンドリアのお城には太陽の日という宝があるそうです。入れてくれ、この宿屋に。ギルバートに話しかけよう。その前これを、これキラーンってやっとけばいいのかな。まあいいか、とりあえずちょっと冒険の商人。宿屋はいくら？ 10 円と変わらない。まあ泊まるまでもないし。時計のとことか、時計っていうかなんだこれ。左右のボタンで全体にかけられる魔法があるんだって。あ、なるほどね。ちょっとファミコンの時とそう変わらない操作方法ですね。おお、ギルバート。僕は詩人のギルバートさ。青い空。なんだ。仲間になってはくれないのか。まあ、でもギルバートは隠れてばっかりだからな、いつも。てか何
仲間になるキャラなのかならないキャラなのかよくわからない。ほうほうほう、こんな老人に話しかけるとは暇じゃの。では教えて信じよう。実はこんな何の変哲もない井戸の中にも何かが隠されていたりするのじゃよ。何が隠されている。おお、井戸魔人とか出てくるからな。お、宝箱がある。この宝箱誰が置いたんだろう。おお、力の種使ってこう。使ってこう、こういうのは。力の種。OK。上がったんだか上がってねえんだかよくわかんない。あ、固定なんだ、もうこれ。魔力が2上がるって。それはまあ、いいと言えばいいかな。これさ、でも井戸に水がさ、溢れてきたら、あの宝箱沈んじゃうじゃん。まあ、とりあえず種はもらった。武器屋と、これは道具屋か？注射器みたいな、印だったな。魔導士の手を装備すれば戦闘中にマジックパワーを減らさずにファイヤーの魔法を使うことができるぜ。こういう魔法の力を秘めた武器を、戦闘中に使いたいときは装備コマンドを選ぶんだ。なるほど。ファイヤーなんだね。メラとかはないのかな。ラインナップはそう変わらないな。武器屋と防具屋が一緒になっただけだ。あ、全く変わってない。全く変わってないし、これも金不足。こういうところにアイテムとかは、道具屋は変わんないでしょう。ここのなんか家があるけど、この家は何だ。南にあるサントハイムのお城には雨を降らす不思議な杖があるらしいですよ。雨雲の杖じゃん。絶対雨雲の杖でしょう。ここはもうこんなもんかな。そうするとじゃあ城に行きますか。女王様が病気らしいんで。これ何の音楽だ。ちょ、聞き覚えがない。アレクサンドリアの城へようこそ。アレクサンドリアの城へようこそと。もう直接行っちゃっていいかな。やたらセーブポイント多いな。こいつに話しかけよう。女王様が亡くなったばかりだというのに姫様はあの御用隊。ああ、この国はどうなってしまうのでしょう。あれ、いける。扉には鍵がかかっている。いけねえじゃねえかよ。マジか。これどっから上がればいいんだ。知ってますか。またこのパターン。まだ何も言ってないんだけどな。もういいですよ。マジで愛想つかされちゃったよ。大きな地下室があるらしいですよ。一体何があるんでしょうね。宝だよ、宝。うーむ、何か、抗薬のある薬はないものか。そうか、病気を治すための研究者ですね。まあ、病気の内容だよな。そんな、俺医者じゃないんだからさ、ホイミしか使えないよ。ホイミで治らなかったらお手上げ。このところ風の力がだんだんと弱まっているような。あー、魔王ザンデか。ご病気とは困ったことじゃ。まあ、どっちか病気って言ったらエスナの方が、あ、ガーネット、ガーネット FF9、 エスナを使えた方がいいんだけどな。ホイミで治るかな。結構めんどくせえな、これ引くの。あれ、クロマ同士がいる。おお、これは立派な戦士じゃないか。盗賊、声が出ないだって。一体どうしてこんなことになったんだ。このところガーネット様にとっては母上のブラネ王女が亡くなられるなど辛いことが重なりました。悲しみの果てに姫様は声を枯らしてしまわれたに違いありません。そんな、なんとかならないの。現在我々もこの病を治す方法を手を尽くして探してはいるのですが、まだ成果はなく。そうか、じゃあ俺たちも方法を探してみることにするよ。助かります、ジタン殿。おー、ジタンか。俺がどうにかしてやるからな。待っててくれよ、ガーネット。行っちゃった。おー、荒々しい扉の開け方だな。我々はガーネット様の親衛隊。旅の方、どうか我らにお力をください。今ガーネット様は旅人の相手をすることができません。どうか大臣から話を聞いてください。てんてんてん、しゃべれないか。旅の方、立て札を見て来られたのですかな。まあ、そういうわけじゃないんだけどね。ガーネット姫様は病で旅の方の相手をすることは叶いません。申し訳ありませんがお引き取りください。うん、来た。ならば説明いたしましょう。突然ガーネット姫様のお声が出なくなってしまわれたのです。もしこの病を治すことができた者には褒美を与えましょう。頼みましたぞ、旅の方。手がかりなしか。そうするとこれギルバートだな、多分。
これはなんか FF4 の再現っすね。さえずりの3つか。そうするとドラクエ4は変な銀融詩人に話聞いて、さえずりの蜜がどうたらこうたらって言ってさえずりの蜜を探しに行ったと。これはそのパターンだな。それをギルバートが担うと。ギルバートがあと来るかどうかだよな。僕も一緒に行きましょうみたいな。まあ、来てもな、ギルバート弱いからな。まあ、とりあえずギルバートに話をかけるか。これ元ネタ知ってないと結構辛いものがあるんじゃないかな。で、結構ドラクエも FF もやった方なんで、なんともネタはもうわかるんですよね。ギルバートなら僕のことだけど。ギルバートならって別に誰からもギルバートの話聞いてねえよ。なぜこんな美しい声をしているのかって。それはさえずりの蜜っていうエルフの薬を飲んだからさ、ほらね。昔旅の商人から買ったんだ。エルフが来るという南の塔に行けば今も手に入るかもしれないな。君はもしかしてあの塔に行く気なのかい？そうだ。あそこは今となっては魔物の巣だよ。君一人では無理さ。やめた方が賢明だよ。あ、来てくんないんだ。まあ、ギルバート臆病だからね。今この状態でアンナがいるのかどうかちょっとわかんないな。ギルバートの恋人アンナ。ちょっとセーブしていこう。コマフにセーブしていこう。とりあえず南の塔か。で、あとはさっきのジタンと、クロマ同士は多分ビビなんで、そいつらがな、仲間になるかどうかだよな。南の塔。あと、このレベルで突っ込んでって大丈夫なものか。あー、敵が変わってる。あ、ついた。あー、でも一発出せない。あ、逃げた。超強そうな攻撃だけど、弱かった。いけるな、これ突っ込んでこう。で、いずれレベルが上がるだろう。南の塔ってどこだ？こっち南じゃないな、どう考えても。右か左か。右に行くと。あ、なんかだいぶ遠くまで来ちゃったけど。あ、リップスがいる、リップスが。うわ。でも、敵の強さあんまり変わんない。ゴブリンと遠く変わんないで。こっちの方が美味しいし、しかも。うん、こっちの左の下かな。あ、ここだ。あとは塔の中の敵がどれだけ強いか。ん？なんかいるな。荒くれ者がいる。おお。あ、泣くか。もうお前らも敵じゃない。オーケーオーケー。一撃で倒せればだいぶ楽。お、荒くれ者。扉に鍵がかかってて上には登れねえや。ところでさっき変わった二人組が地下に降りていったな。一人は盗賊のようだったから扉を開けることぐらいできるかもな。マジか。こいつら仲間にしろってことだな。地下、ここか。あれ、これなんだ、赤いセーブポイントみたいなの。あ、一応記録ができるって感じか。で、いや、多分回復、歌か。20円もするのか。おう、ジタン。俺は盗賊ジタン。俺たちはこの塔にあるさえずりの蜜を探しているとこなんだ。どうやらあんたの目当てもさえずりの蜜のようだな。なんでわかるんだよ。ここは一つ人助けのつもりで俺たちと一緒に探さないか。オーケー、じゃあ決まりだな。俺たち二人だけだとこの塔を登るのはさすがにきつくてさ。俺たちはガーネットの病気が治せればそれでいい。褒美はあんたの好きなようにしてくれ。そうそう、こっちの小さなやつはビビ。見ての通り黒魔同士だ。役に立つと思うぜ。ビビです、よろしく。おお。やっとパーティーが3人になった。ジタン、レベル3、盗賊。なんか覚えてるかな？盗む。まあ、それは盗賊だからね。あと、黒魔同士が、どういう感じなのかな？貯める、ファイヤー、サンダー、ブリザード、一通りは揃ってんな。テンションを高めて攻撃の効果を上げる。あ、いいね。魔法にも通ずるものがあるのかな？マジックパワー40で3使うのか、10回ちょっと使えるけど。まあいいや。前衛とか後衛とかはないのかな、これ。黒魔同士とかだったら下げといた方が良さそうだけど、後ろに。ちょっと盗賊の鍵を使う前に、部屋の外壁を一周して。おぉ、時短早い。そしてゴーストが出てきた。時短弱いな。
あいててててて4結構食らうな。魔導士の杖装備してたっけ。てか装備見てないな。魔導士の杖を装備してればファイヤーが使えるみたいなこと言ってたかんな。ジタンの装備は、だが旅人の服かっこしいしょぼいな。ビビ、あ、カシの杖か。魔導士の杖ない。250円したかんな、あれ確か高いな。いける。扉に鍵がかかっている。おっと、鍵開けなら任せてくれよな。よーし、開いたぞ。おい荒くれ者、扉に鍵がかかってて上には登れねえやこいつバカだな目の前の扉が開いたのに。広い。あー、これはウォータープリンって攻撃効かない。魔法の出番だ、ミリちゃんの。ウォーターだからファイヤーだな。でこっち、あれもういいね。うわ、うん、結構かな。チタンが、あ、クリティカルが出てくるから助かったけど今回役に立たないな。強いな。えビビのヒットポイントが低い。やはり魔導士系だからか。宝箱とかなるべくな回収していきたいんだけど。うわ、ちょっと敵が変わってきたぞ。いいって、超強い。やっぱりこれ死ぬ。いや、マジ強い。どうする。とりあえずファイヤーをこいつにやって15、倒せない。いって、ファイヤー11くらいのかよ。死ぬ。うわ、危ね。ちょっとホイミホイミホイミ、これはちょっとレベルを5くらいに上げる必要があるかな。ファイヤーでラリフォー使ってきた。マジか、睡眠寝たの。魔法使い、いや、ここに来てレベル4に上がった。よしよしよし、火炎斬り、ヒットポイント12。これめっちゃ上がるな。やっぱ1レベル上げてこう。さっき下のところに宿屋があったんで、ちょっとこれはきついぞこのままだと。ターンの攻撃力が弱すぎる。うわ、ネタやばい、これやばいぞ、マジでやばい。最悪逃げることも検討しないと。あ、でも攻撃されれば起きるか。ミスター、こっち弱点あんのかな。ウィザードをかけてみよう。こっち15、変わらない。ファイヤーも15だったからな。うお、出たよ眠り。耐えられんな。ちょっと一回攻撃してこいつを倒しとこう。いやー、危ね危ね。目薬手に入れた、目薬手に入れた。2体とも持ってたってことか。コイミを、ビビだな。ビビのヒットポイントが低いで、マジックファンももう減ってきた。右側になんか宝箱ないかな、それだけ見てこううわ、広い、ちょっとやめよう。カシの杖買ってこよっかな。一応仲間になったからな。こいつらは多分雑魚だな。そうだな、カシの杖を買って、ビビは常にファイヤーかかるか、それで。いや、普段攻撃力弱いな、本当に。で、その間に多分レベル4になるから、それでこの塔の攻略を進めよう。よし、とりあえず一旦、今他にいくらある ?260 足りるよな。カシの杖を買いに、カシの杖じゃねえや、魔導士の杖だ、魔導士の杖を買いに行きます。ちょっと一回街戻って、これ寝たらさ、でも足んなくね寝たら足りなくなるんだけど。カシの杖を売ればいい話だけなんで、とりあえず武器屋で、魔導士の杖250円これを買って、でビビに装備させて、カシの杖を魔導士の杖と、で、あとは売りに来た、で、カシの杖これを30円で売れるのか。よし、で、寝て、敵出なかったから全然レベル上がってねえし、パブだし。
あ、そうかそうかそうか。あそこの宿屋が20円なだけであって、ここは10円だ。おーし、行くぜ。セーブしとこう。こまめなセーブはマジ必要だな。さて、じゃあ塔の攻略に行きますか。レベル4に上げてこう。レベル4に上げてから塔を攻略しよう。やっぱり弱いな。出てきたもん。あ、こっちにもあるんだね。装備どうしようぜ。あー、いいね。これ自体より強いわ。そうすると毒消しそう。よし、とりあえず今回はじゃあレベル4に上げて、終了して次回やっていく方向でいこうかな、時間的に。じゃちょっともう少しレベル上げに付き合っていただきます。塔で上げる。あー、来たー。このフローターボールっていうのが強いんだよ。ナッツイーターを倒して、で、これはもうファイヤーかけて10。若干弱い気がするな。やばいやばい、ビビが、ビビ狙われると。これ光栄ないの。よし、ジタン呼んでくる。なんか覚えたな。うん、ビビも上がった。ウォーター覚えた。よし、ヒットミント8上がれば多分だいぶ違うだろう。宿屋に寝てと。金使いすぎてんな、宿屋で。で、セーブしてと。はい、というところで、じゃあ今回はこれで終了して、次回はこの塔を登っていきたいと思います。